ですね、続いてですけどね、いやまだこれも前紹介した作家さんですけどもね、今日の2冊目ですね、北方健三でね、悲鳴ですね。悲鳴ってあれじゃないですよ、ムンクの叫びみたいな感じなんですよ、ギヤーっていうやつじゃないですよ、あの悲鳴、母名かなこれ、あのお墓の名前みたいな感じで書くんですけども、でまあそういう本読んだんですけど、あの前に紹介したあのブラッディエドールシリーズだったかな、その2作目ですね、前は1作目紹介したんですけども、で1作目紹介した時に、俺はあんま好きじゃないって、せっかくこれね去年の3月ぐらいにおすすめの本教えてくださいっていうやつで教えてもらったにもかかわらず、最後は俺は大味だと思うって、そんなバッサリ言うことねえだろうって自分でも反省したんだけど、だからあんま期待してなかったんですよ、これも正直言うと。またね、最初北方健三って人はほら嵐に仕上がれとかでもたまに出てくるけどさ、もう登場人物たちがさ言うんだね、もうバーでさまたスコッチを作ってくれって、まあこう来るわけですよ、もうバーボンのなんとかを頼むとかって言って、ワオハードボイルド、ザハードボイルド、ああ北方健三と思ってこう読んでてさ、嫌だなと思って、歯の浮くようなセリフ言うわけ、ところどころキザなんだよ、なんかハードボイルドだからさ、やっぱこう女っていうのはなんとかなんだみたいなこと言うわけ、達観してんな、かっこいいな、俺も同じぐらいの年齢だろうけど全然まだ女のことはわからないと思って、空飛ぶシリならわかるけどそこはわからないと思って、まあ読んでるわけですよ。でまあサスペンスでちょっとこうねアクションが入ってっても話になってくるんだけどさ、読んでるとさやっぱ続編だからさ、ノリが自分でちょっと分かってんだね、なんかああこういう感じかと思いつつ、まああの前作で主人公だったキャラがちょっと今回脇役に回ってたりとかしてっていうまあ感じなわけですよ。前作の舞台になった街が今回の舞台になってるんだけど、そこ読んでてさなんかだんだん面白くなってきて、そのキザなセリフのやり取りがね、あなんかいいセリフだって思うようになってきちゃったんだね。俺もちょっとこうバーボンの匂いにやられてきたのかもわかんない、読んでるうちに、あ俺のこのオス目線の部分がねだんだん出てきたんだろうと。だからほんとね葉巻くゆらせながら読みたかったぐらいですよ本当に。またさ車とかもいい車乗るんだね主人公たちが、なんで必ずこういうハードボイルド系ってのはいい車乗るのかね、ほんとそんな読まないけど俺はポルシェを、彼は危ない運転とは言わないけどスピードを出し峠で何百キロのスピードを出したみたいなこと言うわけ、これ道路こう高速違反にならねえのかなと思って見たら絶対通報するけどと思って、これニコニコ動画に載ったらね乗っけちゃったら逮捕されるやつだなと思って、今時だったらと思ってさ、でもねそのアクションのとことかもね、なんか北方さんってやっぱツボついてんのかな、なんか面白いんだよね、なんかこうやれやれって気持ちになって俺も読んじゃってさ、なんか昔のそんな見たことないけどあのこうアクションもののさ B 級ものとまでは言わないけど、こうバタ臭い夏とかの日活アクションこう見てるようなイメージでしかないけど、なんかそういう感じでね、いけぶん殴ってくれ、俺の代わりにこの島田紳助みたいな人たちをやっつけてくれってこう気持ちになるんだね、なんか胸がスッとしちゃったんだ俺最後読んでて。だからねこれ2作目ですけどね、そのシリーズのね3作目ちょっとねペースが速くなるかもしれないですよ。これは半年ぶりぐらいに読んだんですけど、このシリーズね、あーなんか本ってこういう単純な面白さもあるなと。まあこれを伊坂幸太郎みたいにああいう軽い感じになるとね、なんだか真面目なふりしちゃってなんか無理くり楽しいふりすんなよってこう思うじゃない、なんかああいうの違うんだね、やっぱこう北方さんってやっぱ字がさなんかこうニヒールっていうかハードボイルの人なんだね、なんかそれがさドンと出た感じでね、これはとっても面白かったですね。これいやとってもっていうとちょっと悔しいとかんだな、俺せっかくトマスピンチの重力に一度語ってる男かね、ハードボイルのこういうのいいっていうのはちょっと悔しいんだけどね、胸がスッとしたんで、ちょっとモヤモヤしてる人ね、確かにこのブラッディドールシリーズはね2作目読んだ限りじゃ結構いいかもしれません。はい、というわけで今日の2冊目ですね、北方健三でね、悲鳴でした。